あ、いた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 。あれは魚ですね。くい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 。あ、身には来るんですけどね。ちょっと流れのあるところか。ナイス。この流れだといけそうかな。ね、大好きですね、あれね。お、あれもう一回。映りましたね。なんだけど、鉄みたいよけてましたね。今度は22番のパラですね。ヨスリカパラ。これでモデライズしてたやつを、あれどこ行った？ああ、やってる。あんまり大きくはないんですけどね。狭いループでいかない。よし。ああ、これだ。ああ、大事です。
こら辺から。ああ、ダメか。ブラックかかりそう。よっしゃー。ではないですけどボリュームをするね。やっぱ素手がかりするんですね今日まともに口にかかってないですね。おお、真っ黒だけどまあ、はい、ありがとう。岩の岩盤ギリギリですね。よいしょ。あ、外れた。